こんな感じで飾るんですよ。ほんとだ、びっくりじゃん、うん。じゃあ俺もいただきます。どうも、料理のお姉さんリークです。はい、ということですね、今回はね、なんとですね、コラボ動画でございます。ゲストの方をお呼びしております。こちらの方でございます、どうぞ。どうも、桜山チョコジローです。はい、小池です。はじめまして、いとこでございます。はい、今回は桜山チョコジローさんとのコラボでございますね。俺食べたんだけど、はい、めちゃめちゃうまいね、これ。美味しいね。知ってた、食ってたもんね。そうなの、この前からね。そうなの。今回はですね、桜山チョコジローの最高の調べ方っていうのがね、あるんですよ、これ。じゃあこちらです。これぐらい。なるほど。これが僕が提唱する桜山チョコジローの一番美味しい食べ方。乾杯。乾杯。おいしいよ。これでしょ。そのまま食うのが一番うまいから。俺がね、あの手を下すまでもない。ここにね、桜山チョコジローの言葉が書いてあるんだよ。私一番好きなの言っていい？うん。なんかいろいろあるの。蝶を使うっていうのがいっぱい裏に書いてあるんだけど、うん、いただきまちょとか、うん、おっちょこちょことか書いてあるんだけど、うん、私一番好きなの言っていい？トランペッチョ。かわいい。最高においしくない？うん。ということで皆さん、ぜひこの食べ方で食べてみてください。はい、カット。はい、いやー、よかったねー。めっちゃいいの。そんなわけあるかい。何が？チョコ食べてお酒飲んで、言い訳ないだろ。だってこれが一番うまいんだもん。これが一番うまいんだもん。仕事しろ。料理しましょう。はい、わかりました。そのまま食べるのが一番うまいと思うんだけどね。一応ね、僕料理研究家ということもあって、はい、実力を見せておかないと炎上してしまいますんで。そうですね。もっと楽しむために私用意してきました。チョコジローにつけても美味しいし、ビスケットとかね、焼いた食パンとかにつけても美味しいって。つけても。そう、つけても。だからね、何でも美味しくなっちゃうですね。最高のディップソース。チョコに合うディップソースなんですよ、これ。はい。めちゃめちゃ簡単だから、それを作っていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料紹介いってみたいと思います。すっごい簡単だから、これ。はい、うん。クリームチーズ。固めのクリームチーズがいいです。これが 100g です。パイナップル。おー、うん。パイナップルも生のものでもできなくないんですけども、ぜひ缶詰。輪切りが2つで、だいたいね、80g ぐらいの。うん。だから缶詰のパイナップルですね。あと飾りにミント。塩をちょっと一つまみ。これだけで最高にうまいディップができる。少ないね。うん。じゃあ作っていきたいと思います。まずこのクリームチーズを入れていきます。で、これまだ硬いんで、こいつをちょっとね、レンチンします。20秒ぐらいかな。ちょっと溶かす。はい。で、これね、ミルククリームがね、入ってるのがめちゃめちゃうまいの、これ。あ、まあこれはね、もう結構柔らかくなってるんで、粗みじん、まあ、みじん切りかな。うん。パイナップルね。パイナップルとクリームチーズってめちゃめちゃ相性がいいよ。へぇ、知らなかった。そうそうそう。ボウルに入れていきます。うんうんうん。混ぜていきます。こんな感じで混ざるんですよ。ほんとだ。でね、20秒しか温めてないんで、うん、クリームチーズはね、冷たいまんまなんですよ。で、ここでまぁ、ちょっとね、味見をすると。かっこいい味見の仕方してるね。パイナップルの缶の漬け汁、ちょっとね、好みの甘さで足していく。へぇ、だから缶詰がいいんだ。そう、それもあるね。こうしていくと、まあ、ちょっといい感じの柔らかさになってる。ほんとだ。パイナップル の缶詰の汁ってすっごい甘いから、うん、もっと甘くしたい方はもうちょっと入れてもらって、うん、はい、ちょっとね、柔らかめでも全然平気なんで。うんうんうん。塩ね、出ました。ね、ほんの一つまみです。ほんの一つまみ。これがね、パンとかビスケットとかに合う感じになります。もちろん桜山チョコジローにも合います。リップができましたので、あればでいいですよ。ミントこうちょこっと添えると。ほら、かわいい。かわいい。かわいい。小袋になっててね。うん。かわいい。そうそうそう。ね。うん。かわいい。これプリン、ちゃんとね、こうやって、チョコジローが。うん。いろんなチョコジローなんだよ、しかも。結構いろいろいるの。躍動感あるチョコジローなんだから。かわいい。途中感。途中感。かわいい。びっくりじゃん。うん。ちょっとこれ楽しい。楽しい。これが一番好き。ということで、こちらで、敵のディップ。南国クリームチーズディップ with 桜山チョコジロー、完成でございます。完成です。それではできましたので、いただいてみましょう。いただきます。いただきます。いただきます、はい。
カスタネッチョ 笑わすパイナップルの酸味と、うん、チョコジローのこのザクザク感が相まって、うんうん、ほぼチーズケーキ。おー、いいコメント言うね。じゃあ俺もいただきます。これはね、クリームチーズとパイナップルの酸味と甘みが合わさって、うん、ほぼチーズケーキ。ギュッたよね、ギュッたよね。あ、うまい。美味しいね、うん、いいとこのチョコレートチーズケーキみたいな。あー、チョコレートチーズケーキだね。高級感がすごい、うん、クリームチーズのさ、程よい塩気がさ、合うでしょ。合うね。甘すぎないんだよね、チョコジローったら、うん、このチョコジローったら。そう、チョコジローったらね、ビスケットなのよ。ちょっと塩味あるの。うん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 、あるから、酒に合う。このクリームチーズ自体は、うん、いろんな使い方できるので、パリッと焼いたバゲットとかタッカーにつけても、めちゃめちゃうまいから。これびっくらチョコこれの使い方うまい。そのままも食べちゃう。それの使い方ぜひ皆さん、何でも美味しくなっちゃうですね、クリームチーズ。桜山チョコジローの相性最高ですので、ぜひ皆さん作ってみてください。お見事ちょ、まあ、チョコジローでやったんだけども、うん、まああのこのクリームチーズ自体は、うん、あのもういろんな使い方できるんで、うん、万能ディップなんで。そうだから、あのカリッと焼いたバゲットとか、うん、あとなんだね、カリッと焼いたバゲットとか、カリッと焼いたバゲットですって、うん、あと何合うかな。 あとあれよ、何なんだっけ、四角いさ、カリッとしたやつ。バゲットじゃない？違う違う違う、バゲット、バゲットはちょっと丸い。食パン？食パンじゃないんだよ。クラッカー。カリッ、あ、そう、クラッカー、クラッカー。あー、クラッカーです。クラッカーね。クラッカーにつけても、めちゃめちゃうまいから、これ。